シディと戦うのは久々だな。行くぞ影千代。俺たちはこの異世界で悩める人たちの依頼を解決するカレコレや、今日の依頼人は私、少年漫画が大好きで戦闘力の可視化に憧れがあるんです。わかります、男子の憧れっす。ですよね。で、作ってきたんです、戦闘力を可視化するマシン。もしかして有名なあれか。これになります。ってんなわけねえか。これを私たちに試してほしいってことですか。はい、戦う時の力加減で変動しますし、試作品なので誤差が出てしまうと思うのですが、使ってみて記録をお願いしたいんです。わかりました、早速やってみるか。こういう時だけやる気出すんだから。半分以下かよ。いや、ヒサノが強えのは分かってたけど、自分じゃこの数字が妥当なのかもよく分かんないし、なんか不思議だね。へえ、戦闘力を可視化する装置いますよね。何でも数値化して優劣つけようとする人って。またサボってんのかよ、ヨウメ。シディなら今はバイトでいねえぞ。別に私はシディさんに会いに来たわけじゃないですけど。ヨウメちゃんもつけてみる。ぜひ装着してみてください。いろいろな方に試してもらいたいので。よし、勝負しようぜ、ヨウメ。嫌です、どうせ私なら勝てると思ってるんでしょ。影千代の自尊心を満たす道具に使われるなんてごめんです。じゃあなんでつけた。まあ、能力とかは特になくても戦闘力は測れますよ。腕相撲とかでも大丈夫です。おりゃーにゃー。やっぱやるんじゃなかった。どうだ、恐れ入ったか。たった1の差で威張りすぎじゃない。ああ、くそ、線の壁を越えられねえ。なら実際に戦ってみるのはどうだ。とにかくデータが欲しいって依頼だったし、ありだな。シディとワンパン勝負してどのくらい差が出るのか気になるし、シディと戦うのは久々だな。行くぞ影千代。ふぅぅぅ、3000超え。やっぱシディは夜でもやべえな。影千代も線を越えたじゃないか。楽しそうなことしてんな。どこがだ、養老と復活じゃただの弱い者いじめだろうが。おい、聞こえてんぞ。佐藤、鈴木、その装置、二人も同じバイトをしてるのか。ああ、ってことで俺らも混ぜてくれよ。おらふっ、よっしゃ、勝った。すごいな佐藤。お前らも見てねえでやれよ。楽しいぞ。めんどくせえ。同感だけど依頼は依頼だからな。やっぱこいつ速え。スピードが乗ってる分パンチも重い。まあ当然だな。くそ、影千代、さっきより上がったじゃないか。褒めなくていいから、余計惨めだわ。おい鈴木、次は俺が相手だ。はあ、俺は一番が好きなんだよ。さっき俺よかちょっと数値高かっただろうが。知るか、誤差だろ。そうやってクールぶって勝ち逃げする気かよ。いっつもそれだよな、お前。ああ、おらふっ、うはぁ、くそ。もうやんねえからな。ねえ、あ、さっきから見させてもらってたけど、戦闘力を測れる装置なんて面白いもの持ってるね。僕にも試させてくれないかな。いろんな人に試してもらいたいって言ってたし、貸すだけなら問題ねえか。いいっすよ、ありがとう。そうだな、まずはそこのメガネのお兄さん、僕と勝負してよ。なんで俺なんだよ。そこのバカなら喜んで相手するだろう。そっちを当たれよ。触れないなあ。そう言わずにさ。不意打ちかよ。やっぱり負けたか。別にいいけどな。なんだ影千代、今のは。ああ、前にヒサに寄生した異虫の生物に似てる。やっぱこの体動きが速くていいな。これならすぐ逃げられる。どこに行く気だ。強い体が手に入ったらもうここには用はないさ。まあ安心してよ、僕らはただ強い宿主を見つけて安全に暮らしたいだけ。この体は丁重に扱うから。行くぞ佐藤。おらさすがに速えな。なんだお前、こいつとは仲間だろ。だからなんだよ、前から一遍鈴木とガチでやりてえと思ってたんだよな。ちっ、それに知らねえだろうから教えてやる。俺はな、一番が好きなんだよ。
勝ち逃げされてたまるかよ。はっ、バカが。さっきの数値で結果は見えてるんだよ。おっせえな。何、鈴木はこんなにとろくねえんだよ。おいおい、つまんねえな。せっかく強い体に寄生したんだから、ちゃんと使いこなせよ。くそ、ストーップ。ヒサメ、なんでここに。帰ってくるの遅いから探しに来たんじゃん。そしたらすごい喧嘩してるし、いくらなんでもやりすぎだよ。ダメだ、そいつに近づくな。お宝発見。え、ヒサ。うわあ。とんだ掘り出し物だ。これだけ力の差があれば、多少弱くなったところで関係ないよな。ポンポン宿主変えやがって、とんだ浮気者じゃねえか。いや、なんてね。けしまった、卑怯だぞ。卑怯？生きるための手段だよ。俺は宿主がいないと生きていけないか弱い生き物なんだから仕方ないだろ。ヒサメを返す気はないということだな。当然、こんな極上の体、もう二度とお目にかかれないかもしれないしね。それなら悪いが、力ずくで取り返させてもらうぞ。どうやって。君たちの数値はせいぜいこの子の半分以下。しかも今は氷漬けで動けない。ああ、そうだな。だがこれならどうだ。は ?9999? どういうことだ、突然数値があんなに上がるなんて。嘘だろ、あんなの叶うわけない。無理だ、体を置いて逃げるしかない。おっと、行かせねえぞ。話せ。勘違いさせたようで悪いな。俺はホルスの DNA を持っていてな、夜は戦闘力が大幅に落ちてしまうんだ。意味がわからない。さて、覚悟はできてるか。なるほど、影千代さんは1999、ヒサメさんは8251、シディさんは9999まで行って壊れてしまったんですね。すまない、せっかくの装置を。いいえいいえ、とても興味深い記録です。ありがとうございました。あれ、俺だけ数値低すぎじゃね。多分俺の壊れてますよ。もう一回測定させてください。いや、必死か。今月のカレコレが TRPG になって登場だ。イチューの DNA を持つオリジナルキャラクターを作って、俺たちの世界に遊びに来てくれよな。見てくれた君が大好きです。チャンネル登録してね。ねえ、これ恥ずかしい。